なるちゃん、今日はこんなに巨大なゴーヤを買ってきましたよ。こんなに大きくて130円でした。すごいね。なるちゃんより長いんじゃない？なるちゃんぐらいあるわ。今日はこれでゴーヤチャンプルーを作ろうと思います。イエーイタッチ。なるちゃん、去年もゴーヤチャンプルー食べたっけよね。覚えてるかな？苦々で美味しいのよ。栄養も満点なのよ。はい、まずはゴーヤを半分に切って綿を取っていきます。ほら、なるちゃん来たじゃん。なるちゃん今から調理しますからね。あー、ごめん、お水が垂れた。ごめんね。びっくり。あ、なるちゃん眠くなってんじゃん。なるちゃん、綿がきれいに取れましたよ。起きた？じゃあ今からね、これを切って、塩もみしますのでね。はい、それではゴーヤチャンプルーが完成しました。立ってる立ってる。二足歩行やん。はい、それではどうぞ。お召し上がりくださいませ。早っ、美味しかった？しかも食べだしたら目やにめっちゃ出てるよ。どうして？なるちゃん、これはお母さんの分のゴーヤチャンプルーだよ。